こんにちは、はやんです。今日はこの漫画部屋の本棚紹介をしていこうかなと思います。で、他の部屋にも漫画あるんですけど、今本棚整理中で、まだ見せられる状態じゃないんで、今回はこの部屋だけ紹介しようかなと思います。で、他の部屋の本棚はまた別の動画で紹介しようかなと思います。それでは早速喋ってるだけじゃ面白くないと思うんで、本棚紹介していきます。はい。で、まず部屋の全体がこんな感じです。もう見てもらったらわかると思うんですけど、めちゃくちゃ狭いです。でも個人的にはこの狭さが気に入ってます。秘密基地みたいな感じでワクワクするんでいいかなと思います。じゃあもう早速本棚紹介していきます。まずこの上から紹介するんですけど、ここはもともと棚やったところで、その上に自分で漫画を置けるスペースを作ってます。一番上はトリコとかボーボボとか、好きな作品を置いてる感じですね。でこの後ろにもまだ漫画があって、でさらにその後ろにもまだあるんで、全部で3列になってます。ただもう一番後ろにある漫画とかはもうなかなか取り出すことはないですね。でも何が入ってるかは把握してるんで、どうしても読みたくなったらまた頑張って取り出そうかなと思います。じゃあ次はこの下を紹介していきます。ここも本棚ではなくて、本棚の上に漫画を置くスペースを作ってます。はい、じゃあまず端から紹介していくんですけど、鳥山先生のドクタースランプがあって、その横には桂先生の作品がずらーっと入ってます。でその下は、タルルートくんとか、あとは富樫先生の前の作品とか、あとはアウターゾーンが入ってますね。アウターゾーンめちゃくちゃ好きで、もう何回も読み返してますね。で1話完結なんで、サクッと読めるんですけど、読み出したらもう止まらないくらい面白いですね。もうほんまに読んだことない人はぜひ読んでみてください。でアウターゾーンの横には星を継ぐものが入ってます。あんまりしてる人少ないかなと思うんですけど、ジャンプの隠れた名作ですね。一巻完結なんですけど、めちゃくちゃ面白いです。はい、じゃあ次はその下の本棚を紹介していきます。まず一番上にドラゴンボールが全巻入ってます。ドラゴンボールは人生の中でもトップ3に入るくらい好きな作品ですね。でその横は鳥山先生の他の作品が入ってて、ドラゴンボールスーパーも全巻入ってます。ドラゴンボールスーパーの1巻のこの鳥山先生のメッセージ付きの帯がめちゃくちゃ好きなんで、見えるように飾ってます。で1巻の次が8巻になってるんですけど、間の巻はこんな感じで後ろに入ってます。この置き方やったら後ろの巻取り出すのめちゃくちゃめんどくさいんですけど、でも毎日見る本棚なんで、ちょっとでも自分のテンションが上がる方がいいなと思ってこんな感じにしてます。はい、じゃあその下ですね。その下はスポーツ漫画で一番好きなアイシールド21が全巻入ってます。でその横にはドクターストーンが入ってます。で、あとはアイシールド21の作画の村田先生の漫画が横に入ってますね。でその横にはジャンププラスの読み切り集が入ってますね。入れる場所なかったんで、とりあえず入れてるって感じです。はい、でその下は麻生先生の作品が全部入ってて、でその横には松井先生の作品がずらーっと入ってます。で次下行くんですけど、その下には、ニセ恋が全巻入ってますね。でその下は僕たちは勉強ができないが入ってますね。このつながる表紙がめちゃくちゃ好きで見えるように飾ってます。でその横には恋染もみじとか揺らぎそうのゆうなさんとか、ラブコメが多いですね。で続きがあって横田先生の作品が入ってて、あとは打ち切り作品になっちゃうんですけど、クロスアカウントとかロガシ家電とかパジャマの彼女とか入ってます。はい、でさっきここの本棚を紹介したんですけど、次はこっちの本棚を紹介していこうと思います。
でまずこの本棚の上ですね、ここはもう大好きなバクマンのゾーンになってます。はい、こんな感じで、バクマンがあって、あとはバクマンの作中に出てくる作品たちですね。で、あとはバクマンの小畑先生と大場先生のコンビのデスノートとプラチナエンドがあって、あとは小畑先生作画の作品がずらっとあるって感じですね。他にも小畑先生作画の作品ほとんど持ってるんですけど、こんな感じでちょっと後ろに置いてます。ほんまはね全部ずらーって並べたいんですけど、スペースがないのでこんな感じにしてます。この2つはねもうどうしても見えるように飾りたかったんで、もうこんな感じにしてます。でその下の本棚ですね、まず一番上に堀越先生の作品がずらーっと入ってます。でヒロアカが全巻あって、チームアップミッションがあって、あとは三つ首コンドルと異別なアマルガムとかで、この2つ打ち切り作品なんですけど、今竜とカメレオンを連載している石山先生の作品ですね。であとはちょっとスペースが空いたんで好きな打ち切り作品置いてるって感じですね。その下は僕の本命のラブコメゾーンですね。僕が大好きなラブコメが2つ入ってるんで順番に紹介していきます。まずは川下美月先生の作品がずらっと入ってて、その中でも特に好きなのはやっぱりいちご 100% ですね。ジャンプのラブコメの金字塔って言ってもいいんじゃないかなと思います。もうめちゃくちゃ面白いです。でその下はこちらもジャンプのラブコメの代表ですね。トラブルが入ってます。ダークネスももちろん全巻揃ってます。推しは見てもらったら分かる通り小手川です。もうほんまに好きですね。であとはファンブックとかも揃えてます。でその下はあやかしトライアングルが全巻あって、よい猫オーバーランとかダーリン・イン・ザ・フランキスとか矢吹先生の他の作品が入ってますね。あとはちょっとスペースが空いたんで好きな作品入れてるって感じです。でその下も、ラブコメが多いですね。プリティフェイスとか M0 とかめちゃくちゃ好きですね。はい、じゃあ次はこの本棚の横ですね。ここはさっきの、バクマンの棚のつながりで、蒲生先生の作品を置いてますね。はっきりと公式から言われてるわけじゃないんですけど、バクマンの映画とかでもラッキーマンの単行本とかフィギュアとかが置いてあった気がするんで、そうなんやろなってことで、作者つながりで入れてます。でその横はミスタークリスがあって、こち亀が全巻入ってます。この本棚はもうこち亀しか入ってないですね。こち亀で全部埋まってます。はい、ということでこんな感じで本棚紹介したんですけど、まだこの部屋に一つだけ本棚があって、最後にこちらだけ紹介して終わろうかなと思います。ここはまずこの上のスペースがめっちゃ気に入ってて、コルンガがもうめちゃくちゃ気に入ってますね。いつかの一番くじのラストワンだったと思います。あとはこんな感じで好きなキャラクターのフィギュアとかを置いてます。このポチタは確か海外の映画館限定で販売されたポップコーンバケツですね。この前韓国行った時に売ってたんで購入してきました。めちゃくちゃ可愛いですね。でこのりょうさんは貯金箱なんですけど、お金が貯まってもすぐなくなりそうな貯金箱ですね。でも可愛いんで飾ってます。であとは好きなキャラを置いてるって感じですね。このチェーンソーマンのフィギュアめっちゃかっこよくて好きです。で本棚の中身はまず銀玉がずらっと入ってますね。銀玉のこの1巻と最終巻の表紙の構図が同じなのがめっちゃ気に入ってるんで見えるように飾ってます。でその下はスケットダンスとかカナタのアストラとか篠原先生の作品がずらっと入ってます。スケダンもほんまに好きな作品で、もう人生のトップ5ぐらいに入る作品ですね。この小説と14巻のつながる表紙が気に入っててこんな感じで飾ってます。はい、ということで見える本棚は全部紹介したんですけど、
まだこの机の下にも、本棚の続きがあるんで、軽く紹介しようと思います。まずこのサイキックソーとかが入ってた本棚の下は左利きのエレンとか入ってますね。左利きのエレンもめっちゃ好きな作品で、見えるように飾りたいんですけど、スペースがなくて、こんな感じで置いてます。あとは特に好きだった打ち切り作品とか完結済みの作品とかを置いてます。あとはロザリオとヴァンパイアとかも全巻揃ってます。はい、次は反対側なんですけど、ここは結構古い作品が多いですね。まずハレンチ学園が全巻入ってます。今では絶対連載できないような内容なんですけど、気になる人は読んでみてください。あとはヌーベイが好きなんで、こんな感じで全巻入ってます。続編とかも全部揃えてます。あとは気まぐれオレンジロードとかメタル K とかゴッドサイダーとか花坂天使てんてんくんとか入ってます。はい、で最後は机の上なんですけど、机の上にはプレステ2と、あとはこれはゲームボーイアドバンスですね。ドラゴンボールのゲームしかやらないんですけど、たまにやりますね。最近は全然やってないけど、幼稚園とか小学生の頃にめっちゃ好きで、ほんまにたまにやるぐらいです。であとはこのポップコーンバケツなんですけど、もうめちゃくちゃ気に入ってます。もうめちゃくちゃかっこよくないですか？もう造形が素晴らしくて迫力もあって最高ですね。であとはデンジとかパワーのフィギュアがあったり、あとはちょっと本が置いてありますね。これは漫画なんですけど、寿命を買い取ってもらった1年につき1万円でっていう漫画で、結構好きな作品なんでここに置いてます。であとは、ちょっとだけなんですけど漫画以外の本を置いてます。漫画以外の本って言っても漫画に関係する本なんですけど、特にこの漫画脳の鍛え方っていう本がめちゃくちゃ面白くて、小学生の頃もう何回も読みましたね。はい、ということでこの部屋の本棚紹介は以上になります。別の部屋の本棚は、まだちょっと本棚整理中で見せられる状態じゃないんで、完成したらまた別の機会で紹介しようかなと思います。見せられる範囲で写真出しておくと、こんな感じです。はい、ということでまだこれでも一部なんですけど、また完成したら別の機会に紹介しようかなと思います。ちょっと長くなっちゃったかもしれないんですけど、見てくれてありがとうございました。